皆さんこんばんは。ようこそミッドナイトスナックブラッド&ストーリーズへ。深夜にぴったりなスリルと好奇心を満たすほんのひととき。ホストは私、住信也と加田聡と桐山和久です。この番組は YouTube で配信中のバンピリックオーディオミステリー X&B がお届けするオカルトミステリーポッドキャストです。はい、はいよろしくお願いいたします。お願いしますはい。また頭。もうこの時はこれやから。この時はこれ。自分が回しの時はね、ここにつくんです決めてるの。そうなのね。決めてた。ルーティーンとして決めてるの。それは失礼いたしまもはや気づいてすらいなかった。忘れないでね。忘れない。今初めて聞いた。はい。この時期、もう8月半ばになってますけども、日本ではお盆という時期になってるんですよ。はい。これお盆っていうのが海外の人にはもしかしたらわからない。あ、そうか。日本の風習かもしれないんですけども、言うてみれば先祖の霊が帰ってくる。で我々を見守ってくれてるみたいな時で、大体ね日本ではこう1週間ぐらいはお休みになるんですけども、俺だから言うなりゃアメリカとかで言ったらハロウィン。なるほど。そうなんですけども、はい。ですけどお盆の時期にね、なんかお休みいただいて、例えば田舎に帰ったりとか、長期休暇でね行ったりもしますけど、お墓参りとかそうね、そんな感じなんですけどもね。お盆ってなんかやっぱ親戚が僕家に集まってくるんですよ。集まってで親戚みんなでご飯を食べたりとかするっていうイメージがあるんですけど、お二人はどうでした？うち実家というか、うちの家系がずっと地元で代々住んでる家系なので、すぐ家通えちゃうんですよ、じいちゃんばあちゃんとか。だからあんまりなんかお盆だから集まるみたいなのはなかったですね。いつでも会えるから。近いから会えるから。じゃあ田舎に帰るとかいう感覚があんまりない？ないです。ずっと地元なんで。みんな代々ずっと地元にいるんで、みんな。すごいね、それはそれで。そうなんですよね。すみさんは？僕はね、小さい頃の思い出っていうのが一つもないんで。やめて。そんなことに。近年1、2年の記憶しか持ってないんで。あれ？リセット癖。全部の記憶リセットしていってるんで。やめなさいよ。ちょっとわかんない。じゃあある意味 X&B は結構新鮮な気持ちで。もう毎年新しい気持ちでやらせていただいてます。そんな綺麗な目でしながら言うやめてもらっていいですか？めちゃくちゃ面白いよね。めっちゃ目キラキラしてるんですけど。このストーリー面白いよね。逆にな。もう今年も去年のやつ聞いてシーズン1聞いておもろこれってなりながら、むしろ羨ましいかもしれない、逆にね。そうかな。毎年新鮮に楽しめるのは羨ましい。毎年あれやんか、シーズンごと増えていくわけや、これからね。うまくいったらありがたい話でね。やろうよ。来年はシーズン3まで一気に駆け上がろうよ。駆け上がった結果、またシーズン2おもろってなって。そう繰り返し常に面白く聞けるんで、それはよろしくお願いします。いい話なのかな。それでは始めていきましょう。ミッドナイトスナックブラッド&ストーリーズ、最後までごゆっくり。この番組は世界のオカルトをテーマに語るブラッドエディションとオーディオドラマ X&B をお届けするストーリーズエディションを交互に配信しています。はい、今回はブラッドエディション会でございます。さて、今日は何を話しますか皆さん。ちょっと声ちょっとなんか中性的な的になんか変な喋り方したら意外と喋りやすいことに気づいたんですよ。なるほどね。収録4回目にして。ちょっとそうなんです。対処法を見つけ出してる。今日のこの声に慣れてきたって感じ。慣れてきました。変な喋り方すれば全然喋りやすい。これほらすごいスムーズに喋れますよ今これ。いやそんなことないよ。そんなことないか。気持ちの問題でした。不安にはなりますけども。なんかさっきもねお盆の話したんですけども、だから死者が帰ってくるみたいなね、連想で死後の世界の話っていうのを。死後の世界か。確かにでも面白いかもしれないですね。あんま話したこともない気がしますよ。いやどうなんやろ、天国とか地獄とか煉獄とかね、いろんなものがありますけども。いやどうでしょうね。でも天国地獄で言ったらやっぱ一度はねどっちに行くかみたいなのはしたことあるんじゃないですか。お話としてね。お前悪いことしたから地獄だぞとかなんかそういうね。でもやっぱ地獄じゃない。地獄やっぱお金大好きだから。そうやっぱ強欲やからね。お金大好きやからお前地獄はひどすぎひん、さすがに。でもやっぱほらでもなんかその10分巻き戻してなんかお金なんか楽に稼ごうやみたいな。悪魔の契約してまでお金を稼ごうとするやつはもう
地獄ですよ。それによって何か悪いことを結果したなら地獄を認める。いやいやでも不正やん。頭で考えてることですら地獄に行きたいの。何か罪を犯したなら認める。いやこれはもう10分も巻き戻すっていうことを実行した上でやっぱりやったるんですよ。いややったるんですよ。やめてくださいよ。いやでもテーマとしては面白いんじゃないですかこれ。そうですよ。やっていきましょうよ。はい、今夜のテーマは死後の世界。ここからはオカルトとミステリーをスパイスに夜のスナックタイムを一緒に味わっていきましょう。今夜のテーマ死後の世界ということですけど、死後の世界信じてます？そもそもあんまり俺信じてないところは信じてないんや。あるかな。もうあれなんや、自分の最後の言葉お腹いっぱいって言ったらもうあとは暗転なんや。暗転いっちゃう？暗転どんちょ下ろしてくれよ。お腹いっぱい確定なんですね。もうそこ。まあもうここまで来たらなんかもう意識保ちたくないか。いやもうねえやろ。お腹いっぱいって言って俺は死にたいけど。あ、なるほどね。お腹いっぱいって死にたい。最後の言葉お腹いっぱい。お腹いっぱい。いろんな意味でね。人生もお腹いっぱい。なるほどなるほど。いろんな意味でお腹いっぱいや言って死んでいきたいですけど。一本。桐山君はどう？いや僕ね、なんか結構生まれ変わる派の人なんですよ。死んだらもうすぐ次の新しい命として生まれ変わる的な発想なんで、ってなったらじゃあ死後の世界っていうものは経由しないのかしらみたいな感じになりますよね。そういうことになるよね。鷲見さんどう信じてんの？どうしようかな。いやどうしようかな。俺らの聞いてるからどうしようかな。どっちに行こうかなちゃうね。どうしようかなってことでまだ見たことないからさ。みんなそれみんな。まだ見ぬ世界へレッツラゴー。気分やでみんな。まあでも難しいよな。まあ行くんやったら天国やしな。それはそうですよ。やろ。俺はね。みんなそう。望んで地獄行くやつ多分いないです。ゴートゥヘル。大きい声を出すな。まだそんなこと言うやつが天国に行けるか。P が入っちゃう。やばい。そんなこと言うやつがいけるか。いやでもじゃあさ、今さ日本でもそうやし、まあ日本のアニメ見てる皆さんはそうなんやと思うねんけど、異世界転生のアニメとか作品が結構よくあるよね。車にひかれそうになってバーなって。死んだはずやのにあれそう大体さ主人公ブラック企業に勤めてんねんけど辛くてね辛い人生をねってなってる時にでそのブラック企業の経験があるから次の世界でこんなの何もしんどくないみたいなね割と働けるみたいなありがちですよね。いやどんな世界に行きたいですか？異世界転生するならですか？まあ黒い玉がなければいいかなと思いますけどね。黒い玉？やっぱ電車にはねられそうになったあれと思った。ああそういうことですか。そういうことじゃなければいいな。なるほどね。いやほぼ現世と同じやそれ。そうなんですけどね。ほんまに。いやでもやっぱりどうせやったら今この我々が生きてる世界とは全く違った価値観とか世界観のところに行きたいなっていうのはありますよね。そうですね。せっかくならっていうのはね。魔法があったりとか。俺もそのまんまでいたいわ。なんやこいつ。この世で人として全くもう人と相入れないので、もうこのまんまでいきたいです。転生したらの話してるんですよね。転生だから異世界転生しても全く同じ。ボーン。ジャポンみたいな。ジャポン。ボーンジャポン。ハッピー。いやみたいな。いやそれさ転生ってもうなんやろ人の人生乗っ取りやん。確かに。生まれ変わってるという。いやでもそれでもいいじゃないか。いいじゃないか。なんかコミュニケーションを取らなあかんような状況に陥りたくないっていう。そういうことですね。そうですね。異世界転生して大体ね行きたいとしたら本当にサイバーパンクな日本に行きたいので、こんな世界に行きたいです。もうギラギラしたね。ギラギラしたね。ちょっと待ってお前ついにこれが盾になったぞ。ほぼ虚無心ですけど。これが言うなればおしゃれな世界に行きたいです。これがおしゃれと思われる世界。これがサイバーなのかどうかわかんない。サイバーパンクな。だいぶ難しいですけど。もう脳内でもう全ての会話が終わるっていう。それこそロボット好きじゃないですか。そういう SF な世界観とかどうなんですか、スリさんは。いやそこまで望んでないです。冷たなんかやっぱ見てたりとか作ったりとか、そんな資源の無駄遣いは僕はしたくないです。そんな話してないですよ。あれを資源の無駄遣い。資源の無駄遣いですよ。転生先に SDGs があるかどうかですか。兵器なんていらないじゃないか。急に平和なこと言い出した。ラブ&ピース。
いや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 、それは OK。それはいいよ。それを言ってしまえば、そう、もうラブ&ピースな世界に全てそう。なろうじゃないかっていう感じですけど。全てそうって言ってるけど、ヒーローものとか好きじゃないですか。そうなんですよ。そうなんです。やっぱそういった世界に行って、なんか一度は変身してみたいとか、変身は別に転生しなくてもしたいですけどね。今の状態でね。今世でしたい。今世でしたい。できるならばできるならば今世でしたいですけど、でもやっぱり今やっぱ今世じゃ難しいことってたくさんあるわけじゃないですか。まあそれはそうですよ。だからこそ来世にかけたいわけですよ。そう来世にかけ今徳をいっぱい積む。なるほど。いっぱい徳を積んで、どれだけ声が枯れようが声を張る。こういうちっちゃな徳を積む。で来世どうなるかっていうところですよね。ヒーローになるんだ。ヒーローになるのか何なのかわからないけど、かっこよくはなりたい。もしくは来世なんか動物かもしれへんから。そうなんですよね。穏やかに。その線がでかい気がするんですよ。なんでなんだ。だって世の中ね、その霊長類というかね、いっぱいいるわけじゃないですか。生き物が、微生物だって生き物ですよ。こんだけ命魂がある中で生まれ変わってまた人間って可能性の方が多分少ない気がするんです。そうやね。加田君なんか来世あれやで、ほんまアリ食いとかそんなんやで。いいよ。アリ食いや。穏やかやぞ。穏やかではある。穏やかではあるけど。穏やかか。なんかもうなんやろな。自然界の中でなんかこそこそと生きてて、何のなんか食物連鎖にも巻き込まれへん生き方をしたいな。あ、そうですね。本人がそれでいいんやったらいいのね。今世が今ね、身長も高くて体が大きいから来世はもうめっちゃちっちゃいミジンコとか、そういうね、貝とかでも何にも考えへんです。それってさ、一番の贅沢やと思わん？逆にね。何も考えずにさ、なんやろな。外敵なし。なんか彼が言ったら。すべてが生々しくなるよ。そうかい？なんか怖いよね。実感こもってるからね。なんだろう、ちょっと言葉の端々にいろんな欲を感じる。いや、欲じゃないでしょ。やっぱり Go to Hell なのかな。地獄がいいのかも。穏やかに過ごしたいと思ってるだけやのに。なんかやっぱ欲が深いよね。そうですね。俺は何を思って生きたら天国に行けるんだ。逆に。人の役に立ちたいなって。人のために。全て自分の穏やかに生きたいとか、10分戻したいとか、自分のためを考えてしまっているから。そうなってくるとやっぱ。ちょっと Go to Hell になってしまうかな。そうですか。なんか全部自分のことやん。確かになんか人の役に立ちたい。ヒーローになりたい。人の役に立ちたい。そう人を守るために戦うんだ俺はと。変身してみたいだけや。いや変身した先にね、得た力をどう使うかですよ。ああ、なるほど。悪事に使ったって別にいいわけじゃないですか。変身能力だけだったら。でもそれを世の中人を守るために戦うんだってね。後付けやん。違うよ。急につけ出したよ。何をおっしゃるんですか。変身する力をね、ヴィランとして使うのか、正義のヒーローとして使うのか、僕はヒーローでありたい。なるほど。ジャスティス。ヴィランは嫌いだってことですか。ジャスティスですよ。言っちゃいけないこと言おうとしちゃって。危ない。そういうことですよ。やっぱ人の役に立つ大事ですよ。あんな頭してるやつにそれ言われるのめっちゃ嫌やねんけど。まあでもそうですよ。ラブ&ピース。ラブ&ピースですから。ラブ&ピースですから。ラブ&ピースマン。ラブ&ピースどっから出てきたか今覚えてます？全く覚えてない。全然覚えてない。人に説教たら言うだけ言って、その場で会話しやがってほんまに。何の話してたっけ？覚えてませんけど、自分で覚えといていただきたいでございます。いやほんまに怖い話ですよ。本当にね。怖い話ではない。夢のある話。怖い話はしてないですよ。皆さんどうですか？来世何々たりですか？そういう話。そもそも死後の世界を皆さんがどう捉えてるかってことですよね。本当にマジで天国に行くために現世で徳を積み続けるんですっていう人もいるかもしれないです。もちろん。人の考えそれぞれあると思いますけど、皆さん転生とか考えたことあるんですかね。まあでもね、やっぱ憧れはきっと皆さんあるでしょうから、生まれ変わったらどうなりたいのかね。そんなのもぜひ教えていただきたいですね。そうですね。はい。今夜のミッドナイトスナックそろそろお開きの時間です。いやどうでしたか。いやまあ死後の世界っていうね、ちょっとなかなか今まで話してこなかったテーマ。なかなかね重いよねこれでも。そうです。確かにこんな軽く喋っちゃったけどさ。本当ですよ。死んだ後のことを考えてまず今生きてないから。そうやね。っていうところですよね。今が精一杯ですよね。だからその後のことを考えた時になんかやっぱ
今俺ないと思ってるって言ったけど、会ってくれた方が楽しいかもしれんよね。そうですね。まあなんだかんだね、天国行きたいなって思います。まあでもあなたは地獄ですけど、人のことを考えて生きていきたいなって思いました。そうですね。そう締めくくりましょう。落ち込んで終わりです。はい。最後に番組からのお知らせです。あ、俺や。そう、落ち込んでる沈んでた。この番組ではリスナーの皆さんからのメッセージを募集中でございます。感想はもちろん、あなたの知っているオカルトストーリー、都市伝説、オリジナルの怖い話など、ぜひ僕たちに教えてください。投稿はですね、ハッシュタグ X&B、ハッシュタグ桐山大丈夫かをつけて、X、インスタグラム、YouTube のコミュニティでシェアしてください。はい、この番組を気に入ってくれたら、高評価&フォロー、そして桐山の SNS もフォローをお願いします。それではまた次回のスナックタイムでお会いしましょう。皆さん、良い夜を。おやすみなさい。